あれはナルト。あの男がいないな。消し済みとなって消え失せたか。激マヨ先生なら俺が助けた。助けた？どういうことだ？自分でも不思議に思う。今なら全部を変えられそうだ。何かが起こったようだな、お前に。だが結局は何も変わらぬ。お前では俺を倒せん。俺は陸道の。バーガ。俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前をな、まだら。サスケ、お前も。何なのだこいつらは。なぜ突然ここまで。ここ俺ってば死んだのか？お前は死んだわけではない。ここはお前の精神世界。今はうつつとあの世の狭間にいるとでも思っておけばよい。じいちゃんってば。わしはチャクラだけでこの世を漂い、世代を超えて民衆の行く末を見届けてきた僧侶。なお大筒木羽衣、そして民衆の開祖にして陸道仙人とも言う。最初に忍術を作ったあのさ、あんたが仙人なら聞きたいことがいっぱいあんだけど。質問は後だ。まずはわしの話を聞いてもらおう。いや、お前は聞かねばならない。それがアシュラの生まれ変わりであるお前の義務でもある。は？シュラ？一体何のことだ？ともかく一から話す。わしの息子と母についてもな。わしの母である大筒木かぐやは遥か遠い場所からお前たちのこの地に来た。真珠の実を取りに来たのだ。お前たちもこの戦争で見たあの真珠、そのチャクラの実だ。かぐやはその実を喰らい力を得てこの地を治めた。しかし強すぎる力は圧力を生む。結果人々は母をウサギの女神だの鬼だのと呼び崇め恐れた。ある時かぐやは2人の子を産んだ。そのうちの1人がこのわしだ。わしら兄弟は母の残した罪をあがなうため真珠の化身である十尾と戦った。身を取られた真珠はそれを取り返そうとして暴れていたのだ。激しい戦いだった。わしらは傷つきながらも辛くも勝利を手にし、十尾を己に封印することができた。それからしばらく時が経ち、わしも2人の子供を授かった。兄をインドラ、弟をアシュラと名付け忍衆を教えたのだ。2人ともわしの子ではあるが、そこには大きな差があった。わしの強いチャクラを持つ遺伝子とそうでもない遺伝子。
兄インドラは本当の天才だった。何でも一人でやり抜くことができ、己が他人とは違う特別な存在なのだと自負していた。逆に弟アシュラは何をやってもうまくいかず、一人では何もできなかった。それゆえ努力を惜しまず、仲間に協力を仰いだ。周りもアシュラに応え、そこに輪が生まれた。わしは弟アシュラの生き方に新たな可能性を垣間見た気がした。故にわしは決めたのだ。アシュラを民衆の後見人とすることを。だがインドラはそれを認めなかった。そしてこの時より長きにわたる争いが始まったのだ。確執はインドラとアシュラの争いだけでは終わらなかった。肉体が滅んでもチャクラは消えることなく、時を置いて転生した幾度となくな。ナルトよ、先ほどわしはお前をアシュラの生まれ変わりだと言った。つまりはそういうことだ。そしてもう一人のインドラの転生者、それはサスケ。その通りだ。インドラのチャクラはサスケに宿っている。柱間たち前任者から息子のチャクラはお前たちへ。何十年何百年経った今でも兄弟の争いは終わっていない。おじいちゃんはずっと自分の子供の兄弟喧嘩を見てきたんだな。まあそうなるな。そっか。民衆においてチャクラは個々をつなげる力と説いた。だが母かぐやはチャクラを子一つのために用い、力によって世を束ねた。力による統治はただの暴走だ。故に母は恐怖の対象となった。その行いは今のマダラに通ずるものがある。このまま奴がさらなる力を手に入れれば、いずれわしはお前にマダラを止めてほしいと思っている。境遇もその意志もこれまでの転生者に比べてお前からは得意なものを感じる。だからこそお前の可能性にかけてみたい。その賭け、わしはすでに持ってるぜ。クラマ。俺もだ。はっつぁん、なんで俺ん中にいんだ。オビトのやつがな、主角と俺のチャクラの一部をマダラから引き抜いたんだ。お前に足りてねえ美獣の力をちゃんと分かってやがったぜ。足りてないって忘れたのか。お前は以前主角と牛気以外のチャクラをもらい受けているはずだ。あん時か。そういや前に美獣のみんなからチャクラを分けてもらったことがあった。いろいろあったが、これで全ての美獣が集まったわけだ。約束の時が来たってことだな。ナルト、お前はやはり皆の協力を得る魅力があるようだな。主角、またたびイソブ、孫悟空、国王、債権、長命、牛鬼、
プラマ。ナルトよ、お前は何がしたい？この戦いの果てに何を望む？アシュラの転生者だとかなんだとか。これってばバカだから、まだなんとなくしかその意味は分かってねえけど、仲間がどういうもんかは知ってんよ。俺はそれを守りてえ、それだけだ。それがお前の答えか？ああ。かつて弟アシュラに全てを託したがため、それが災いの起源となった。この度は兄インドラの転生者であるお前にもわしの力を託そう。これから先がどうなるか、それはナルトとサスケ、お前たち次第だ。俺とサスケは本当の兄弟じゃねえけど、仲直りはできると思うんだ。俺たちかなりの友達だから。さあ、利き腕を出せ。あれはナルト。あの男がいないな。消し済みとなって消え失せたか。激マヨ先生なら俺が助けた。助けた？どういうことだ？自分でも不思議に思う。今なら全部を変えられそうだ。何かが起こったようだな、お前に。だが結局は何も変わらぬ。お前では俺を倒せん。俺は陸道の。バーガー、俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前をな、まだら。サスケ、お前も。何なのだこいつらは。なぜ突然ここまで。ここ、俺ってば死んだのか？お前は死んだわけではない。ここはお前の精神世界。今はうつつとあの世の狭間にいるとでも思っておけばよい。個性を垣間見た気がした。故にわしは決めたのだ。アシュラを民衆の後見人とすることを。だがインドラはそれを認めなかった。そしてこの時より長きにわたる争いが始まったのだ。確執はインドラとアシュラの争いだけでは終わらなかった。肉体が滅んでもチャクラは消えることなく時を置いて転生した。幾度となくな。ナルトよ、先ほどわしはお前をアシュラの生まれ変わりだと言った。つまりはそういうことだ。そしてもう一人のインドラの転生者、それはサスケ。その通りだ。インドラのチャクラはサスケに宿っている。柱間たち前任者から息子のチャクラはお前たちへ。
何十年何百年経った今でも兄弟の争いは終わっていない。おじいちゃんはずっと自分の子供の兄弟喧嘩を見てきたんだな。まあそうなるな。そっか。民衆においてチャクラは個々をつなげる力と説いた。だが母かぐやはチャクラを子一つのために用い、力によって世を束ねた。力による統治はただの暴走だ。故に母は恐怖の対象となった。その行いは今のマダラに通ずるものがある。このまま奴がさらなる力を手に入れれば、いずれわしはお前にマダラを止めてほしいと思っている。境遇もその意志もこれまでの転生者に比べてお前からは得意なものを感じる。だからこそお前の可能性にかけてみたい。その賭けわしはすでに持ってるぜ。クラマ、俺もだ。はっつぁん、なんで俺ん中にいんだ？ホビトのやつがな、主角と俺のチャクラの一部をマダラから引き抜いたんだ。お前に足りてねえ美獣の力をちゃんと分かってやがったぜ。足りてないって忘れたのか。お前は以前主角と牛気以外のチャクラをもらい受けているはずだ。あん時か。そういや前に美獣のみんなからチャクラを分けてもらったことがあった。いろいろあったが、これで全ての美獣が集まったわけだ。約束の時が来たってことだな。ナルト、お前はやはり皆の協力を得る魅力があるようだな。じいちゃんってば。わしはチャクラだけでこの世を漂い、世代を超えて民衆の行く末を見届けてきた僧侶。なお大筒木羽衣、そして民衆の開祖にして陸道仙人とも言う。最初に忍術を作ったあのさ、あんたが仙人なら聞きたいことがいっぱいあんだけど。質問は後だ。まずはわしの話を聞いてもらおう。いや、お前は聞かねばならない。それがアシュラの生まれ変わりであるお前の義務でもある。は？シュラ？一体何のことだ？ともかく一から話す。わしの息子と母についてもな。わしの母である大筒木かぐやははるか遠い場所からお前たちのこの地に来た。真珠の実を取りに来たのだ。お前たちもこの戦争で見たあの真珠、そのチャクラの実だ。かぐやはその実を喰らい力を得てこの地を治めた。しかし強すぎる力は圧力を生む。結果人々は母をウサギの女神だの鬼だのと呼び崇め恐れた。ある時かぐやは2人の子を産んだ。そのうちの1人がこのわしだ。わしら兄弟は母の残した罪をあがなうため真珠の化身である十尾と戦った。身を取られた真珠はそれを取り返そうとして暴れていたのだ。激しい戦いだった。わしらは傷つきながらも
辛くも勝利を手にし、10尾を己に封印することができた。それからしばらく時が経ち、わしも2人の子供を授かった。兄をインドラ、弟をアシュラと名付け、忍衆を教えたのだ。2人ともわしの子ではあるが、そこには大きな差があった。わしの強いチャクラを持つ遺伝子と、そうでもない遺伝子。兄インドラは本当の天才だった。何でも一人でやり抜くことができ、己が他人とは違う特別な存在なのだと自負していた。逆に弟アシュラは何をやってもうまくいかず、一人では何もできなかった。それゆえ努力を惜しまず、仲間に協力を仰いだ。周りもアシュラに応え、そこに輪が生まれた。わしは弟アシュラの生き方に新たな可能